「吉井勇役『源氏物語』『うつせみ』その世から源氏の君から女への消息がはたと絶えたこれは女にとってどんなに寂しく悲しいことだか知れなかった」人妻の身として。 深く恋したわれるのは苦しいけれども自分の思う人に恨まれるのはそれよりも一層苦しかった源氏の君も女を恨みながらもどうしても忘れることができないで悩ましい時ばかりを送っていた小味は源氏の君からもう一度会わせてくれと頼まれているのを 子供心にも哀れと思ったのかひたすらその時の来るのを待っていたがそのうちキイの神は人国に下ってその家は女ばかりとなったそこである日の夕方に小みは自分の車に源氏の君を一緒に乗せて門を閉ざさないうちにというので車を急がせてそっと 人の見ていないところから連れ込んだ。源氏の君をどのところに立たせておいて、自分は南の隅の間の格子戸を開けさせて入っていった。源氏の君はどの影に隠れていながらも、小君と女房との話の様子で、 早くも今夜は、伊之助の繊細の娘の軒場の尾木がここに来ていて、うつせみと五を打っているということを知った。よい折だから、隙見をしてやろうと思って、つまどの影を出て、すだれの間からそっと覗いた。小気味の入っていった格子戸は、まだ閉めてないので、その間から、 西の方を見ると中の模様がすっかり見えた暑いので屏風も半分たたんであり基調も切れをまくってあるので奥の方まで見通されたまず目についたのは明かりを近く置いて柱によりかかっている恋しい人の姿であった小紫の綾の一絵を重ねているが 上の着物はなんだかよく見えずに隠すようにしている手の痛々しいほど痩せているのが目立ったもう一人の女は東向きに座っているのですっかり見えた白い薄着布の上に二藍の内着のようなものをだらしなく着て胸がよく合っていないので赤い袴の紐の結び目のあたりまで 白く太った肌が見えた。愛嬌のある派手な顔立ちで、髪も長くはないが豊かであった。とにかく美人と呼ばれるべき女であったけれども、品もなければ落ち着きもなかった。語はちょうど終わったところと見えて、娘はテキパキとダメを埋めていたが、相手のうつせみが物静かに、 字だとかこうだとか言って注意するのも耳に入らない様子で今度は私が負けましたと言いながら隅々の目を数えていた源氏の君は創造しい女だとは思いながらもこれまでこうした女に会ったことがないのでなんだか自分のものにしてみたいような気がしないでもなかった 夜がふけて家のものはみんな寝静まってしまった。涼しい風が来ると言って障子口に空寝入りをしていた小君はそっと起きて源氏の君を姉のね屋へと連れて行った。貴重の帳を引き上げて中へ入るとき柔らかな絹ずれの音がかえって怪しい響きを立てた。 女は源氏の君からの消息が絶えたことを災いの恋から逃れたように思いながらもなおいつぞやの夜のことが忘れられずこのごろでは昼も夜も物思いに沈んでいる時が多かったこの夜も泊まることになって枕を並べている軒場の奥のよく寝入っているそばで 寝返りがちに源氏の君のことを思っているとふと柔らかな絹ずれの音が耳に入った。孔を炊き込めた着物の匂いで早くもそれと悟った女はすずしの一柄を一枚着たままでそっと寝床から抜け出してしまった。源氏の君は女が一人でいるのをうれしく思って近寄ったが なんだかこの前会った時よりも大柄なように思われたのでよく見るとそれはうつせみではなくさっきごの相手をしていた娘であったこの女ならば人違いでもかまわないと思うとさっきほかげで見た自堕落な姿までがなんとなくなまめかしく目に浮かんだ女は目を覚まして 驚いた顔つきであったが、源氏の君はたびたびこの家に法よけに来たことも、今夜ここに忍んできたことも、みんなあなたに会いたいためだと言って聞かせた。世の中のことをまだよく知らないこの娘は、すぐに源氏の君の言葉を本当にしてしまった。源氏の君は、 なおどこかへ隠れたうつせみのことを思いながらも口の先ではこの女に「忍ぶ恋が一番情が深い」と言うからこれからもやはり忍んであおうと言ったりした別れ際に源氏の君が「誰にも言ってはいけない」と言うと女は素直に「恥ずかしゅうございますもの何でもしましょう」 と言った。源氏の君は、うつせみの脱ぎ捨てていった薄着布をそっと取り上げてそこを出た。外は暁近い月夜であった。小君も車に一緒に乗せて二条院へ帰ってきた源氏の君は、私は伊予の助よりも劣っていると見える、とかこちながら、持って帰ってきた小内木を、 下に敷いて寝たけれど目がさえてどうしても寝つかれなかった起き上がってすずりを取り寄せて紙に手習いのように歌を書いたそれはうつせみを恨んだ歌であったうつせみは小君が訪ねてきた時その歌の書いてある紙を持っているのを見て 自分もその端に歌を書いて、ままならぬ身の上を嘆いた。軒場の尾も源氏の君からの消息がないので、人知れず心を痛めていた。小君に手紙を持たしてやろう、といった源氏の君の言葉が時々悲しく思い出された。